أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。決まっています。そして同時に一部のアフリカ諸国でも年次総会が開催されています。アッラーがあらゆる方法で全ての国の総会を祝福してくださいますように。インシャアラターラ、総会の最終日である日曜日にガディアンの総会へのスピーチの時に残りのアフリカ諸国の7つか8つの国も含まれます。そしてそれらを MTA を通じて生中継でここにつなげようとします。いずれにせよ、今ではこれらの国々で人々が一緒に集まって説教を聞いている時にも特別な調子環境が作られているので、私はこの時にハズラット・マシーヘ・マウドの言葉で彼が自分の使命の目的とジャマートの目的について説明し、様々なアドバイスをなされたものを提示するのを適切と思います。ハズラット・マシーヘ・マウドのこれらの言葉が届いていない多くの信参者と新しい世代のアハマディたちもこれらの総会に参加していると思います。ですから彼らもまた自分の信仰と確信及び献身と忠誠心においてこれらの日々に特に前進するように努力し、アッラーの助けを求めながら彼の出現の目的及び自分たちの責任を理解できるためにこれを知る必要があります。アハマディア教会の設立の目的は何だったのか、そしてまたこの時代にそれが設立される理由は何でしたかということを説明しながら、聖なるハズラット・マシーヘ・マウドは次のように述べています。このソーランの日々に神はその恩恵だけによって聖預言者の偉大さを表現するために目に見えない方法でイスラムへの支援を提供し、この教会を設立する祝福された意図をなされたこの時代はなんと幸運な時代でしょう。心にイスラムに対する痛みを抱き、その名誉と価値は彼らの心の中にある人々に聞きたいのですが、イスラムがこれほど呪われ、罵られ、聖預言者が冒涜され、聖クランが冒涜されたこれよりも以上の時代がイスラムにあったのでしょうか。ですから私はイスラム教の状態を非常に残念に思い、心が悲しんでいます。そして私は時々彼らがこの軽蔑を感じるのに感覚が失っているのではないかと思い、落ち着きがなくなる程度の痛みに陥ります。アッラーはこの程度の罵りと虐待があっても、聖預言者の尊敬を気にせず、イスラム教の反対者の口を塞ぐことによって、聖なる彼の偉大さと高潔さを世界に広めるために、天からの組織を設立するはずはなかったでしょうか。一方、アッラーと彼の天使たちが聖預言者にダルード、つまり祝福を送るので、冒涜のこの時にそのダルードの表現はどれほど多く必要であったでしょうか。したがってアッラーはこの教会の形でそれを表現しました。ですからハズラット・マシーヘ・マウドを信じ、
この教会に加わっている私たちは、一方では自分の状態を改善し、他方では聖預言者にダルードを送ることが義務となります。そしてこれらの日々には、特にダルードに注意を払うべきです。私たちが聖預言者にますます多くのダルードを送るとき、私たちは彼によって説明された聖預言者の名誉と偉大さを確立するという目的を果たすことができます。それから彼は自分の出現の目的を説明しながら次のように述べています。私は聖預言者の失われた栄光を回復し、聖コランの真実さを世界に示すために派遣されました。そしてこのすべての仕事が行われていますが、目隠しをした人はこの組織が今や太陽のように明るくなっているにもかかわらず、それを見ることができません。そしてそれらの奇跡と印の証人になる人々は非常に多くあり、もし彼らを一箇所に集めるならば、彼らの数は地球上のどの王様の軍隊の数にも超えるほどになるでしょう。今日、世界の様々な国で開催されている総会と、何千人ものアハマディたちがそれらに参加することも、これらの印の一つです。彼は言います。この共同体の真実の例は非常に多いため、すべてを説明するのは簡単ではありません。なぜならば、イスラム教が厳格に軽蔑されたので、アッラーがその軽蔑に対してこの組織の偉大さを示したからです。それから彼は言います。この時代も精神的な戦いの時代であり、サタンとの戦争が始まり、サタンはすべての武器と策略でイスラムの要塞を攻撃しており、イスラムを打ち負かそうとしていますが、神は今、サタンとの最後の戦いで、彼を永遠に敗北させるために、この組織を設立しました。したがって、これにより、すべてのアハマディが自分の責任に注意を払うようになります。彼は言います。それを認識する人は幸いです。今、時間が少ないので、今では報酬を受け取ることができます。つまり、報酬を受け取るのに短い時間です。しかし、アッラーがこの組織の真実さを太陽よりも明るくして示す時がもうすぐ来ます。その時、信仰は報いにつながらず、悔い改めの扉もまた閉ざされてしまいます。現在、私を受け入れる人はどうやら自分自身との大きな戦いを戦わなければなりません。彼は時には親族から離れなければならないこともあるだろうし、世俗的な仕事から妨げられる試みがなされるだろうし、罵倒や呪いを聞くだろうが、彼はこれらすべての報いをアッラーの身元で得るだろう。彼は言います。しかし別の時、つまり高い丘から水が落ちるように、この世界が力強く傾くその時、すなわち進歩した時が来ると否定する人は誰もいないその時に受け入れることはどんな価値があるだろうか。その時信じるのは無意味になるだろう。その時に信仰することは勇敢な行為ではありません。報酬を得るのはいつも悲しみの時にあります。彼は言います。ハズラト・アブバカルが聖預言者を受け入れ、メッカの支配を離れたなら、アッラは彼に世界の王国を与えたでしょう。それからハズラト・ウマルが毛布をまとい、ハルチェバダバードマーカシティダルアブアンダーテム、すなわち今何が起こっても私はボートを水に投げ込んだという実例になって彼を受け入れたので、神は彼に完全な報酬を与えなかったでしょうか。決してそうではありません。神のために少しでも行動する者は報いを受けるまで死ぬことはありません。しかし行動をすることは条件です。ハディスでは、誰かが適度な速度でアッラーに向かって進むと、アッラーは彼に向かって走ってくると述べられています。信仰とは見えないものであっても信じることです。新月を見る人は目が鋭いと言われます。つまり1日目の月を見た人は鋭い目の人と呼ばれますが、満月を見た後に私は月が見えたと騒ぎ立てる人は狂人と呼ばれます。ですから今日ハズラト・ムシヘ・マウドを受け入れ、反対に直面することによってアッラーの愛を受ける者は幸いです。そしてまた受け入れるだけでは
十分ではなく、本当の目的は水準な変化をもたらし、人が神の真の唯一性を遵守すれば、アッラーの祝福がますます増加するということを説明しながら、彼は次のように述べています。アッラーの恐れだけによって彼の道を求めようとし、この問題の結び目を解くためにアッラーに祈ると、アッラーはワッラジーナジャハドゥフィーナラナフディアンナフンソボラナ、すなわち私たちへ励む人の場合、私たちは必ず彼らを自分の道に導くという自分の法則に従って、彼自身が彼の手を取り道を示し、彼に安心感を与えます。しかし心自体が暗くなっており、口が祈願するのにくたびれ、信仰が多神教と神規さに関わっている場合、その祈りは無意味であり、その祈願は良い結果をもたらせるのに無効なものでしょう。人は純粋な心と誠実さと献身を持て、神に手を差し伸べ、自分に対して間違った道と希望の扉をすべて閉じるまで、その人は神の助けと支援を得ることができません。しかし彼がアッラーの身元にひれ伏し倒れ、彼にだけ祈るなら、彼のこの状態は助けと憐れみを吸収します。神は天から人の心の隅々を覗き込み、どの隅にも何らかの暗闇や多神教や神奇さがあれば、彼の祈りと崇拝を彼に投げ返し、彼の心があらゆる種類の利己的な動機と暗闇から自由になっているのを見る場合、彼に自由の扉を開き、彼を自分の影の元に取り、自ら彼を養う責任を負います。彼は言います。アッラーが彼自身の手でこの組織を設立しました。それなのに私たちは多くの人が私欲的な目標で来ることを見ています。目標が達成された場合 OK ですが、さもないと宗教も信仰もなくなります。ある目的のためだけに忠誠を誓う人もいます。これは別の箇所で次のようにさらに説明されています。彼は言います。私欲的な目標はシルク、つまり偶像崇拝です。それらは心に老いをもたらします。人が忠誠を誓ったとしても、それは彼にとってつまずきの源になります。私たちの組織は人々が自己中心を放棄し、純粋に神の唯一性を遵守するべきであり、真理への真の追求があるべきことです。そうでなければ、彼が本当の目標が得られないのを見るとすぐに離れます。敬虔なサハバは富を増やす目的で聖預言者を受け入れましたか？そうではありません。彼は言います。サハバの生涯を見れば、そのような事件は一つも見つかりません。彼らは決してそのようにしませんでした。私たちへの忠誠の誓いは、悔い改めるためだけの忠誠の誓いですが、彼らの忠誠の誓いは、命を捧げるための忠誠の誓いでした。最近、私はサハバについての長い一連の説教を続け、彼らがどのように命を犠牲していたかについての出来事を説明しました。一方では彼らは忠誠の誓いを立て、他方ではすべての財産、富、尊厳、名誉と生命を捧げていました。あたかも彼らが何も所有しておらず、このようにして彼らのすべての希望が世界から切り離されたかのように、あらゆる種類の名誉と偉大さ、そして栄光と栄華を達成する意図がなくなりました。自分たちがどこかの国の王や征服者になると誰が思ったでしょうか。これらのことは彼らの想像の中にさえありませんでした。むしろ彼らはあらゆる種類の希望から切り離されており、神の道におけるあらゆる悲しみと困難を喜んで耐える準備ができていました。したがって彼らは自分の命を犠牲することさえいといませんでした。彼ら自身の状態は彼らがこの世界から切り離されたということでしたが、アッラーが彼らに恵
恵みを与え祝福し、このように全てを犠牲してきた人々を祝福したことは別問題です。ですから、ジャマートを設立する目的は、神の真の唯一性を確立し、神への愛を確立することであるとさらに指示しながら、彼は次のように述べています。神を愛するとはどういう意味ですか？それは自分の両親、妻、自分の子供および自分自身、つまり何よりもアッラーの喜びが優先されるべきであるということです。したがって聖コランではこう述べられています。ファズコルラハカジクレクムアバアクムオアシャダジクラ、すなわちあなたたちが自分たちの父祖を称賛するように、むしろそれよりも以上に、そしてもっと心を込めた称賛を持ってアッラーを称賛せよ。さて、ここで神はあなたたちが神を父と呼ぶべきだとは教えなかったということも考慮するべきです。むしろキリスト教徒たちのように欺瞞にならず、神を父と呼ぶべきではないことを教えました。誰かがこれは父親よりも低いレベルの愛だという場合、この定義を取り除くためにアシャッダジクラと述べました。もしアシャッダジクラがなかったならば、この意義を唱えることができましたはずです。しかし今これはそれを解決しました。ですからこれは信者の心にあるべきアッラーの愛であり、神への愛はすべての世俗的な関係以上のものであるべきです。私たちはこの愛を自分の中で作ろうとしているものなのか、それとも心の中にこの愛への欲求や絶望があるのか、自分自身を評価する必要があります。聖なるハズラトマシヘマウドはこの愛をさらに説明し、その基準について語りながら次のように述べています。神の真の唯一性を確立するためには、神の愛に完全に関与する必要があり、行動的に完全にならなければ、この愛が証明されません。つまり、それは単なる言葉では証明されません。誰かが氷砂糖の名前を言ったり、お砂糖や黒砂糖の名前を言ったりするだけで、それは甘いものになりません。つまり、味が甘くなりません。または、口だけで誰かの友情を認め、それを宣言するが、トラブルや必要の際に彼を助けたり、サポートしたりするのを避ける場合、その友人は誠実ではありません。同じように、神の唯一性の口頭の告白だけで、それに愛の口頭の告白があるとしても、それは役に立たないが、このことは口頭の告白よりも実践的なことを必要とします。これは口頭での告白が無意味だという意味ではありません。私がこれを言う目的は、口頭の告白に加えて実践的な証明も必要だということです。ですから、神の道において自分の生涯を捧げなければなりません。つまり、すべてのものに対して神を優先し、彼の命令をすべてに優先し、彼によって送られた宗教を他のすべてのものに優先し、世俗に対して宗教を優先するものになるべきです。彼は言います。そしてこれこそがイスラム教であり、これこそが私が派遣された目的です。したがって神がこの目的のために流し出されたこの泉に近づかない人は誰でも間違いなく不運のままです。何かを得ようとし、目的を達成しようとするなら、真の探求者は泉に向かって進み、前に歩き出て流れているこの泉の端に口をつけなければなりません。神の前で偶像崇拝の街灯を脱ぎ取って、神の身元にひれ伏し倒れない限り、そしてたとえ世俗的な栄光を失ってしまい、山ほどの災難があったとしても、神を離れないことを誓わなければ何もできません。つまり何が起こっても神を離れるべきではありません。そして神の道においてあらゆる種類の犠牲を払う準備を整えるべきです。イブラヒム・アラヒサラムが息子を犠牲する準備ができていたのは、こ
この偉大な誠実さのためでした。イスラムの目的は多くのイブラヒムを創造するということです。ですから、あなたたち一人一人がイブラヒムになろうとしなければなりません。私は真実を言いますが、聖者を崇拝する人にならず、自ら聖者になり、ピール、つまり経験な人の信奉者になるのではなく、自らピールになってください。これらの道が難しいにもかかわらず、あなたたちがこれらの道を通してくるべきです。つまり、そのような立場を得るはずです。ピールと信奉者になることを始めるのではなく、聖人になった人と呼ばれるレベルまで自分を引き上げてください。人々によって彼が善行を行う人であり、彼に従うべきだと言われるべきです。彼は言います。これらは確かに狭い道ですが、これらを通ることで安心と安らぎを得ることができます。しかし、非常に軽くなってこのドアを通過することが重要です。大きな負担を頭に負っていれば非常に難しくなります。つまり、世俗的な欲望と宗教に対して世俗的な優先順位の負担を頭に乗せており、世俗に克服されており、宗教が捨て去られている場合、ここを通過するのは非常に困難です。通り抜けたいのなら、頭に乗せていた世俗的な関係の負担を投げ捨てなければなりません。私たちのジャマートが神を喜ばせたいのなら、それを捨てるべきです。あなたたちには忠誠心と誠実さがなければ、あなたたちが嘘つきとみなされ、神の身元で誠実な人になることはできないことを確かに覚えておくべきです。この場合、忠誠心をやめて裏切りの道を採用する人は敵よりも前に破壊されるだろう。神が騙されることなく、誰も彼を欺くことはできません。ですから、あなたたちは真の忠実さと誠実さを持つべきです。次に、神の唯一性の確立とともに、アッラーへの愛、そして同時に彼が彼を通して私たちに自分の唯一性の道を示してくれたアッラーの最愛の人との愛の関係も必要です。したがって、聖預言者との関係及び彼の名誉と偉大さを確立することに注意を引きながら、彼はある箇所で次のように述べています。アッラーがこのジャマートを設立したのは、聖預言者の地位と名誉と再確立するためです。ビール崇拝に没頭したり、お墓を崇拝したりするにもかかわらず、自分が聖預言者への愛に没頭していると主張し、私たちを不信者とみなし、アハマディがナウゾビラ、聖預言者を冒涜すると宣言している他の人々について、彼は次のように述べています。誰かの愛好者と呼ばれる人は、彼のような人がさらに何千人もいるとすれば、彼の愛の特徴は何でしょうか。つまり、人は誰かの愛人であると言われますが、同時に多くの恋人もいる場合、彼が恋をしている相手の特徴は何でしょうか。ですから、聖預言者を愛していると主張するこれらの人々は、自分たちが聖預言者の愛に没頭していることを主張する場合、なぜ彼らは何千もの修道院やお墓を崇拝していますか。多くの僧院やお墓に行き、生贄を捧げたり祈願したりし、むしろサジダさえすることもあります。彼は言います。彼らは聖なるマディナに行かないが、アジメールやその他の僧院には裸の頭と裸足で行きます。パークパタンの窓を通り抜けるだけで救いが得られると考えられています。誰かがフラグを立てており、誰かが別の形を採用しています。これらの人々の儀式や祭りを見ると、真のイスラム教徒の心は彼らが行うことによって震えおののきます。これらのことはインドとパキスタンの大陸では一般的です。神がイスラムへの誇りがなければ、そしてインナディーナ・インダッラヒル・イスラムというのが神の御言葉ではなかったならば、そしてまたもし彼がインナ・ナフノ・ナッザル・ナズィクラはインナ・ラフ・ラ・ハフィズンと仰せられたことがなかったならば、実際に今日イスラム教はその絶滅に疑いの余地もないものになっていました。しかし、アッラーの誇りは高まり、彼の慈悲と保護の約束は聖預言者の映像なるものを二
再び使わし、この時代に彼の預言者の身分を新たに蘇ってくれることを要求しました。したがって彼はこの組織を設立し、預言者かつマハディとして私を使わしました。ハズラットマシーヘマウドは言います。預言者かつマハディとして私を使わしました。したがってそれは私たちの義務であり、私たちが自分自身と他の人との間に明確な区別を示し、神の愛と聖預言者への愛の並外れた例を示し、神の称賛と栄光を称えること及びダルードを行うのに自分の口を使用することであり、そのようにするときにのみ私たちは忠誠の誓いへの権利を果たすことができます。サハバの例を採用し、彼らのような誠実さと忠誠心を育むことに注意を引きながら、彼は次のように述べています。神がこの組織を設立し、それを支持する何百もの印を示しましたとき、これの目的はこのジャマートがサハバのジャマートになり、再びカエルルコルーン、つまり最善の時代が来られるということです。この組織に関与する者はアーハリーナミンフムに加わるのだから、彼らが虚偽的な活動の服を脱ぐべきです。アハマディになるために偽りの活動をやめるべきであり、神にすべての注意を向けるべきです。フェージェ・アワジ、つまり堕落した時代の敵になるべきです。イスラムは3つの時代を経てきました。一つはコルーネ・サラサ、つまり3世紀の時代であり、その後フェージェ・アワジの時代であり、それに関しては聖預言者がレスミンニーはラストミンホン、すなわち彼らは私からではなく、私は彼らからではないと仰せられました。そして3番目の時代はマシーヘ・マウドの時代であり、これは聖預言者の時代に隣接し、むしろ実際にこれは聖預言者の時代であります。フェージェ・アワジについて聖預言者が言及しなかったとしても、この聖コランが私たちの手にあり、アハリーナミンフムランマヤルハクベヒムはサハバの原理に反対するような時代が来るだろうということを明確に示しています。つまり彼らの行動は反対でしょう。そして出来事はこのミレニアムの間にイスラム教が多くの困難と苦しみにさらされ、宗教が衰退し、少数を除いて全てがイスラム教を捨て去り、モタゼラやアバハティなどの多くの宗派が生まれたことを物語っています。彼は言います。私たちはイスラム教の祝福の実例を持たない時代はなかったと認めているが、この中世に存在した聖者や神聖な人の数は非常に少なく、正しい道を外れてイスラムから離れた何百万人に比べて無になっていました。したがって聖預言者は預言者的な目を通してこの時代を見て、これをフェージェ・アワジと名付けました。しかし今神はサハバのグループと呼ばれる別の大きなグループを創造する意図をしましたが、自然の法則は彼によって設立された組織には段階的な発展があるということです。ですから私たちのジャマートの発展も段階的でカザーイン、つまり農作物のようにあります。作物がゆっくりと成長するようにそれは成長し、それらの目標と要求は土にまかれた種のようなものです。アッラーがこれに到達したいと望んでいるレベルと高尚な目標はまだ遠く離れており、この組織を確立する神の目的である特質が生み出されなければ、これらは達成できません。神の唯一性の告白にも特別な基準が必要です。神に帰依服従には特別な基準があるべきです。神を念ずるには特別な基準が必要です。兄弟愛、つまり兄弟への権利を果たすことには特別な基準が必要です。したがってこれらは私たちが達成する
るために努力するべき私たちの目標であり、そのようにすれば私たちはジャマートの発展を見ることができます。それから特別な注意と理解を持って聖コランを読むように私たちの注意を引きながら、彼は次のように述べています。聖コランがそれ以前の聖典や預言者たちに恩恵を施し、逸話の色を帯びた彼らの教えに知識的な色を与えたことを覚えておくべきです。私は真実を言いますが、聖コランを朗読しない限り、誰もこれらの物語や逸話から救われることはできません。なぜならば、聖コランの栄光は、それがインナフ・ラカールン・ファスル・ワマーフ・ワビル・ハズル、すなわち、それは決定的な言葉であり、決して空論ではないということだからです。それはバランスであり、守護者であり、光、癒しと慈悲であります。聖コランを物語とみなして朗読する人は、聖コランを朗読するのではなく、それを冒涜しています。私たちの反対者らは、どうしてそんなに激しく私たちに反対するのですか？それは私たちが聖コランを神によって言われたように、英知と知識と絶対的な光として示そうとするが、彼らは聖コランを些細な物語以上のものとして評価しないようにしようとしているからです。私たちはそれに耐えることはできません。神は聖コランが生き生きとした輝かしい聖典であることを彼の恩寵によって私たちに明らかにされたので、私たちは彼らからの反対を気にするべきではありません。とにかく私は神が真実を明らかにするためにこの書籍を確立したことを私に関係する人々に繰り返しアドバイスします。つまり聖コランだけによって理解できる真実を示すために設立されたものです。私たちは聖コランによってそれを理解し精通することができます。なぜならば、それなしでは実践的な生活の中でいかなる光も光明も生み出されないからです。そして神がこの仕事のために私を任命したので、私はイスラム教の美徳が行動的な真実を通して世界に明らかにされることを望んでいます。したがって単純な物語としてではなく、哲学として聖コランをよく暗唱してください。したがってすべてのアハマディはその要求と意味と解説に注意を払う必要があります。それから善行と善行の定義は何であるかにさらに注意を引きながら、彼は次のように述べています。聖コランでは神は信仰とともに善行も教えたのです。善行とは邪悪の反転は全くないものです。人間の行動が常に泥棒に襲いかかれることを覚えておくべきです。それは何でしょうか？つまりそれはどういう泥棒ですか？偽善、つまり人が見せびらかしのためにある行為を行うこと。自慢、つまりある行為を行って自分が大きな善行を成したと心の中で喜ぶこと。そしてまた彼によって犯された様々な悪行と罪など、これらすべては泥棒です。それらによって諸行は無効になります。善行とは抑圧、自慢、偽善、傲慢、そして人権を破壊するという考えさえも含まない行為です。来世で人が善行によって救われることと同様に、現世においても善行によって救われるのです。もし家全体で一人でも善行をなす人がいるならば、家全体が救われます。あなたたちが善行を行わない限り、信念だけでは役に立たないということを理解するべきです。医者が処方箋を書くということは、そこに書かれているものをもらって飲むということです。これらの薬を使用せず、処方箋を保管している場合、何の役にも立ちません。ですから、私たちの義務は彼のアドバイスに従うことです。これは不可欠です。そうでなければ、忠誠の誓いは役に立ちません。彼は言います。今、あなたたちは
回春しましたが、将来神はあなたたちがこの回春によってどれだけ自分自身を浄化したかを見たいと思っています。今こそ神が生けさを通して違いを生み出したいと望んでおられる時です。神を疑い自分自身に目を向けない人がたくさんいます。人間は自分自身によってのみ不当な扱いを受けます。さもなければアッラーは慈悲深く高貴でおられます。罪に気づいている人もいれば罪に気づいていない人もいます。だからこそアッラーは常に許しを求めることを義務付けました。人は罪とみなされるものをいつ犯してしまうかを知りません。したがってそれが外的なものであろうと内的なものであろうと、彼がそれに気づいているかどうかにもかかわらず、すべての罪に対して許しを求め続け、手、足、口、鼻、耳や目によるもの並びにあらゆる種類の罪に対して許しを求め続けるべきです。最近はアダム・アライヒサラムの祈りを唱えるべきです。彼は言います。アダムの祈りを唱えてください。その祈りは次の通りです。ラッバナ、ザラムナ、アンフォサナ、ワイッラムタグフィラナ、ワタハムナ、ラナクーナナメナルハセリン。この祈りは当初から受け入れられてきました。のんきな生活を送ってはいけません。のんきな生活を送らない人は超能力の災難に悩まされることは決して期待されていません。許可なしに来る災難は何もありません。同様に私に次のような祈りが掲示されました。ラッベクロシェイン・ハデモがラッベファファズニ・ワンソルニ・ワルハムニ。彼はこの祈りも唱えるように言いました。それから彼は言います。魂の浄化から知恵が生まれることを覚えておいてください。人は魂を清めれば清めるほど知性が研ぎ澄まされ、天使が目の前に立って彼を助けてくれますが、邪悪な生活を送っている人の心には光が差し込むことはできません。神があなたたちと一緒におられるために生けさを採用するべきです。生けさの真実があなたたちに明らかにされ、あなたたちがその力を得ることができるように誠実な人と一緒にいてください。これこそが私たちの目的であり、これこそを私たちは世界に確立したいと考えています。彼は言います。私たちのジャマートは私が説明していることを心に留めておくべきというこのアドバイスを常に覚えておくべきです。私が常に思いつくのは、世俗的な絆が結ばれるのは美しさに基づくものでもあれば、家族や富に基づくものもありますし、時には能力に基づくものですが、至高なる神はこれらのものを気にしません。彼は明らかにインナアクラマクムインダッラヘアトカークムと述べたのです。すなわち、アッラーの目には経験で尊敬されるべき人は畏敬する人です。今、神は畏敬者のグループを維持し、他の人々を破壊します。これは非常に微妙なところであり、このところには2人が立つこと、つまり畏敬者もそこにとどまり、悪人や不純な人もそこにとどまることはできません。畏敬者がそこに立ち、悪しき者が滅ぼされることは確かです。そして神は誰が彼にとって畏敬者であるかを知っておられるので、これは大きな恐れの場合です。畏敬さを持つ人は幸運であり、呪いを受けた人は不幸です。したがって私たちは常に悔い改め、アッラーからの許しと庇護を求め、サタンを避けるように努めるべきです。彼は言います。この組織に入ることであなたたちの存在が変わり、あなたたちが全く新しい人生を生きる人になるべきです。あなたたちが以前のようになるべきではありません。神の道において変化を起こすことで、あなたたちは自分が困窮し、または敵が増えるだろうとは思わないでください。神にしがみつく者は決して困窮することはなく、彼が悪い日々を迎えることも決してありません。神がその友であり、助け手である人の場合、たとえ全世界が彼の敵になったとしても彼は気にしません。信者が困難に直面しても彼が苦しむことは全くなく、むしろそれらの日々は彼にとって楽園の日々であり、神の天使たちは
彼を母親のように抱きしめます。要するには、神自身は彼の保護者になり、助けてとなるのです。その神はアラークレシャインカディーであり、見えないものを知っておられるお方であり、衛生者、自尊者であります。その神にしがみつく人は誰であれ、苦しむことがあるのでしょうか？決してそうではありません。神は世界が驚かされるような時に自分の真のしもべを救います。ハズラット・イブラヒムが火に投げ込まれた後、生きたままその中から出ることは世界にとって驚くべきことではありませんでしたか？聖なるノアと彼の仲間が危険な嵐の中で安全に生き残ったことは小さなことでしたか？この種類の前例は数えきれないほどあります。そしてまたこの時代にさえ神はその能力による奇跡を示しました。ご覧ください。私に対して殺人事件が起訴されました。司祭である名医がこれの原告となり、アリア教徒と一部のイスラム教徒は彼の支持者になりましたが、最終的に起こったことは神によって前もって言われた通りでした。つまり、オバラを、すなわち私が無罪にされました。そしてアッラは彼を立派に無罪としました。アッラは私たちがハズラット・マシーヘ・マウドのアドバイスと願いに従いながら自分たちの人生を送るのを助け、私たちが実際に自分の人生に高潔な変化を起こすものになりますように、総会のこれらの日々、ガディアンおよび総会が開催されているすべての国で参加するすべての人は特別な祈りに時間を費やし、アッラーが私たちに忠誠の誓いへの権利を果たす力を与えてくださることを祈るべきです。同様に世界中のすべてのアハマディは私たちがハズラット・マシーヘ・マウドに望まれたもの、または彼が自分のジャマートに期待しているものになっているかどうかを反省する必要があります。そうでない場合は私たちはそのために常に努力し祈るべきです。神は私たち全人にその力を与えてくださいますように。現時点では私は個人の何人かに言及したいと思います。ジャナザ礼拝もあります。一つは今ここに運ばれているジャナザです。ジャナザを持ってきましたね。ここにあるこのジャナザの個人はイギリスのジャミア・アハマディアの職員であったファザル・アハマド・ドーガルさんです。チョードリー・アラディタ・ドーガルさんの息子でした。彼は12月21日に75歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイレヘラジュン。個人はワシヤツ制度に関与していました。生存者には彼の妻のウズマ・ファザルさんと4人の息子と3人の娘がいます。彼は92年にここのイギリスに行きました。その後、彼は自分の仕事を続け、それから1999年に彼は生涯を捧げるためにハズラット・カリファトル・マシー・アルラベにリクエストしました。ハズラット・カリファトル・マシー・アルラベは道場から彼の生涯を捧げるリクエストを受け入れました。彼はかなり長い間、ハズラット・カリファトル・マシー・アルラベに個人的に使える機会も与えられました。その後、私は彼をイギリスのジャミアに任命し、彼は様々な任務を果たしていました。それから彼は図書館の担当者に任命され、死ぬまでこの地位を務め続けました。イギリスのジャミア・アハマディアの図書館の準備において、彼は非常に重要な役割を果たしてきました。ハズラット・マシーヘ・マウドの時代に出版されたレビュー・オフ・リリジョンズのすべての版をスキャンし、それらのコピーを作成してそこに保管しました。また、ルーハニ・カザインのオリジナル版もスキャンしました。それらのコピーも作成しました。彼の子供たちは述べます。彼の最大の願いは、彼の子供たちが常にヒラファト・アハマディアとの関係を持ち、従順であることでありました。彼は、人はジャマートへの奉仕から決して引退することはできず、ワクフ、つまり生涯を捧げることは最後の域まで奉仕することの名前だと言っていました。そして彼は私が最後まで奉仕し続けることができるように祈ってくださいと私に言っていました。そしてアッラーが彼のこの願いを叶え、彼が病院に行く2日前までこの仕事をし続け、図書館にいて仕事をして戻ってきました。ジャミアの教師であるハフィズ・マシュフードさんは述べます。ファザル・ロガルさんの人格
については、彼がヒラファットの真の愛人であり、忠実者と献身者であったといえば、これには故障はありません。それから彼は述べます。ファズル・ドガーさんは、彼が自分の子供のようにジャミア・アハマディアの図書館を美しく飾っているのを、私たちがいつも見てきた本当の生涯奉仕者でした。彼は古い写本を持ってきてスキャンし、きれいに想定してもらい、図書館で飾っていました。リソースが非常に限られているのに、ジャミア・アハマディアの図書館に現在25,000冊以上の本があるのは、間違いなく彼の素晴らしい努力のおかげです。ハズラト・カリファトル・マシー・アル・ラベも、私の父親であるハズラト・サヘブザダ・ミルザ・マンスール・アハマドさんの死亡の際に行った説教で、彼に言及し、彼に感謝の気持ちを表し、彼の仕事を褒めてくれたことがあります。彼はいつも総会の時に任務を果たしていました。私と一緒にもラブワでの総会の時に任務を果たしました。私は常に彼が昼夜を問わず、非常に勤勉に仕事を果たしているのを見ました。何も気にしていませんでした。彼の義理の息子であるシャヒド・イクバルは、スイスのフッダムル・アハマディアのプレジデントか元プレジデントですが、彼は述べます。彼と話す機会があるときはいつでも、私が礼拝を捧げたかどうかをいつも私に尋ねていました。礼拝を促し、それに特別な注意を引いていました。アッラーが彼を許しと憐れみを持って扱い、彼の子供たちを常にジャマートとヒラファットに結びつけてくださいますように。2番目のジャナザガイブの個人は、ラブワのムラビシルサラであったマリック・マンスール・アヘマド・ウマルさんです。彼は最近80歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジオン。アッラーの恩寵により彼はバシヤット制度に関与していました。彼は1970年にジャミアを卒業し、その後アラビア・ファズルの試験にも合格しました。71年から73年まで彼はイスラマバードのナマル大学でドイツ語のディプロマの学位を取得しました。最初は彼がパキスタンのさまざまな場所に任命され、それから74年正月に彼は宣教師としてドイツに派遣されました。彼はそこに約1年半滞在しました。その後、彼は戻ってきて、またパキスタンのさまざまな場所に任命されました。その後、83年10月に再びドイツに派遣され、86年までそこにアミールと主任宣教師として務めていました。この間、彼は難民として来た人々に言語を教えたり、助けたりしていました。リシタナタ部門にも働いており、ジャミアでドイツ語を教えることもありました。ほぼ46年間、彼は生涯を捧げたものとして奉仕することができました。彼には日本の主任宣教師であるアニース・ライースさんの妻である娘のファイザー・ライースとムラビ・シルスラである息子のサバフ・ザファル・マリックがいます。彼にはまた他の子供もいます。アッラーが彼に許しと慈悲を持って扱ってくださいますように。3番目の言及はガンビアのモアリム・シルスラであったイーサー・ジョゼフさんについてです。これもまたジャナザガイブです。彼は最近12月に61歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジオン。そこの副アミールである主任宣教師は述べます。彼がジャミアを卒業していなかったのに非常に成功した説教者でした。ジャマートに非常に献身があり、常に兵士のように働く準備ができていました。彼は自分がハズラト・マシーヘ・マウドの軍隊のつまらない兵士であり、ジャマートによって与えられたいかなる命令も実行する準備ができていると言っていました。年次総会や他のジャマートのプログラムでは、彼は常に自分のジャマートの人々と一緒にいて、彼らの質問に答えたり、訓練したりしていました。彼は自分がパキスタンのアハマディたちの犠牲を羨ましがり、常に彼らのために祈り、彼らを尊敬していると語っていました。ヒラファットの特別な愛の関係がありました。彼はよく祈りのために手紙を書き、返事が来ると大きな愛と愛情を持ってそれについて話していました。彼はまた自分の子供たちにもヒラファットへの愛を植え付け、子供たちにも
カリフに手紙を書くように言っていました。最近、シエラレオネでモアラムセルサラを務めているサイードさんもガンビアにいたことがあり、彼は述べます。彼はセネガルで生まれ、その後仕事のためか勉強した後にガンビアに来て、ナセル・アハマディア中等学校のフランス語の教師を務めていました。その間に彼はアハマディアを受け入れ、誠実さと忠誠心で前進し続けました。1997年、ハズラト・カリファトル・マシー・アラベの指示のもと、本部からのスタッフ全員がガンビアを去った時、彼はナセル・アハマディア高等学校の校長に任命されました。この地域で彼は優れたサービスを実行しました。その後、彼は地域宣教師に任命され、死ぬまでそれを務めていました。探求する多くの魂がイーサー・ジョゼフさんによってアハマディアに参加しました。彼はまた多くの宗教的知識も持っていました。彼は独学で知識を得ました。彼は非アハマディアの人々と非常に良好な関係を築いていたので、この地域のチーフイマムのほとんどは彼を非常に尊敬しており、誰かがアハマディアに反対したり、地域でいたずらをしたりすると、時にはこれらの気さくな人々がそのような人に対して出てきたので、反対者が失敗しました。それから彼は述べます。彼の美徳の一つは彼の知識でありました。私が言ったように、彼の研究は非常に幅広く、彼はジャマートの文献に精通していました。年次総会では彼は何度もスピーチをする機会もありました。同様に彼の記事はジャマートの雑誌に掲載されていました。謙虚さと謙遜さが彼の特質でした。彼は優れた意見のある人でした。彼は常に重要な決定に関与し、彼の意見はほとんど正しくありました。タハジャド礼拝を捧げており、熱心に祈る人でした。彼はしばしば真実な夢を見ていました。誰かが彼に祈るように頼むたびに、彼は最初は当時のカリフにドアのための手紙を書いてくださいと言い、それから彼自身も祈っていました。ガンビアの宣教師であるマスウッドさんは述べます。彼は説教がとても好きで、遠く離れた村まで何時間もかけて旅をしていました。彼は非常に洗練された性質を持っており、陽気な人でした。幸せでも病気でもトラブルでも彼はいつも笑顔でした。すべての人を笑顔で迎えてくれました。誰もが彼が私だけを愛していると思ったほどの温かさと愛情でみんなに会っていました。彼はとても親切で優しくて思いやりがありました。彼は誰にも陰口を言ったり、他人の仕事に干渉したりしませんでした。自分の役員たちに非常に従順でした。彼は部下の世話をし、彼らを励ましていました。彼らに連絡を取ろうとするたびに、彼が暇な日に説教に出かけていることを知りました。聖クランの諸説、ハズラト・ムハンマド・ムスタファサララルサラムのハディス、ハズラト・マシーヘ・マウドおよびカリフたちの説教的かつ訓練的なポストとカリフたちの写真を毎日 WhatsApp ステータスに定期的に投稿し、アハマディと非アハマディの人々に送っていました。彼は説教がとても好きでした。アッラが彼を許しと慈悲で扱い、彼の子供たちも彼の善行を続けるのを助けてくださいますように。और खुलफा की तस्वीर हर रोज़ बाकायदगी से लगाते और अहमदी लोगों को भेजते थे। तबलीग का बेइंतहा शौक़ था। अल्लाह ताला इनसे मखलूत रहम को सलूक फरमाए, इनकी औलाद की इनको भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। 私が言ったように、金曜礼拝の後、彼らのジャナーザ礼拝も行われます。インシャアッラ。जैसा कि मैंने कहा अभी इनके जनाजा अदा होंगे नमाज जुमा के बाद इंशाअल्लाह। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر